ドリル演技を行います。本校ドリル部は総勢54名からなり、昭和59年に創部して今年で32年目を迎えた伝統あるクラブです。ドリルは指揮をするドリルメジャー、ライフル隊およびドラム隊からなり、精密なフォーメーションと華麗な技により生と同の統制美を表現いたします。そのため日々強固なチームワークを持って訓練に励んでおり、本校における行事のほか、各駐屯地の創立記念行事や自衛隊中央開発式等に参加させていただき、高い評価をいただいております。本日は3学年16名、2学年15名、1学年6名からなるライフル隊25名、ドラム隊12名で演技を実施します。本日指揮しますのはドリルメジャー第3学年静岡県出身吉岡生徒、ドラムメジャー第3学年北海道出身松井生徒です。なお演技終盤で空砲射撃を行います。その際大きな音がしますのでご注意ください。それではドリル部の訓練成果をご覧ください。
だからみんなに入りたんだよ。あっちからも見える。今日も素晴らしかった。ありがとう。以上をもちましてドリル展示を終了いたします。引き続き大岡太鼓の演奏を実施いたします。